星は1000歳ぐらいの時、海と出会った。星はこんなにも美しい人を見たことがなかった。海は夜になってもまだ輝いている。星は流星群から離れ、全力で地球に降り立つ。星の重い石の体が海に落ち、動けなくなって水に溺れた時、波が星を優しく砂浜に打ちつけた。吊り橋効果のせいかもしれない。その夜の月が丸くて美しすぎたからかもしれない。その日以来、星は一生の恋人は海だと決めた。はあ？今好きな人がいる？ステファニー제比较大。超棒。You okay with that? How old? 4？14？40歳？年上すぎない？みんなは大きな年齢差を受け入れられないらしい。でも星は気にしない。星は真実の愛が年齢とは関係ないと知っている。星は毎日海に会うため砂浜に行く。一番高い崖を登って海に愛を伝える。海はいつものように反応しない。星は海がただ恥ずかしいからだと知っている。星は月に1回海に手紙を書く。でも返事は一度ももらっていない。星は海が地球の 70% を占めていることを知っている。海は知り合いが多いから、すべての手紙に返信していたら、忙しくて手が回らないでしょう。はあ？返事もらったことがない？もう終わり。哼，对你没有兴趣了啦。Bunk. Could be a love triangle. バカじゃね？現在関東には大型の台風が接近しています。その日、星は決心して海に行った。海が星の手元の婚姻届を濡らした。星は役所からすべての婚姻届をもらってきた。でも最後の一枚が濡れるまで海は何も返事をしなかった。星は海の本当の気持ちが何なのか知りたい。海の心の深いところまで行きたい。How could you do this to us? Don't you care about... うるせえ。そんなに死にたいなら殺してやる。星は山の上の病院に運ばれた。それはとってもとっても高い山。海から一番遠い山。
ある日、星は二度と海の姿を思い出せないことに気づいた。